こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ケンポスナムテンベリ議長は僧侶と日相のための科学教育イニシアチブ創設25周年に出席しました。ペンバチン主席大臣は北インドのチベット人居住権の公式訪問を開始し、ヒマチャルプラディッシュ首相と会談しました。中央チベット政権のギャリルマ公安大臣はキレンリジージュ少数民族問題担当大臣と会談しました。情報国際関係省のヌンジルマ大臣はニューデリーで外交的アプローチイニシアチブを開始しました。オランダ議会は画期的な決議でチベットの権利を支持しました。ティネチュキ代表はチベット支援強化のため各界リーダーと面会しました。ロンドンのチベット事務所はチベット人大学生向けワークショップを開催しました。第17期チベット亡命議会の審議員サムデンチューデン氏が就任宣誓しました。サムトレンボジ教授を主賓に迎え、チベット亡命議会のケンボスナムテンベル議長は今週火曜日にダラムサラのティチン駐輪寺院で開催された僧侶と二層のための科学教育イニシアチブ創設25周年記念式典の開会式に特別ゲストとして出席しました。式典には最高裁判所の石井ワンモ長官、ドマツリンテカン副議長、文部省のタラムトマチャンラ大臣らも来賓として出席しました。挨拶の中で議長は LTWA として知られる文献図書館の下で僧侶と二層に科学知識を提供するこの取り組みを称賛しました。そして人類全体の幸福を願い、チベット仏教の実践と現代科学を結びつける架け橋を築こうとするダレイラマ法の先見的な展望に深い敬意を表しました。また議長は観察、仮説の設定、予測、実験、そして結論という過程を通じて問題を解決し、知識を深めていく科学的手法の価値を強調し、それが仏教徒にとっての修行のプロセスと共通する点が多いと語りました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣は今週水曜日よりシムラ・カムラオ・サトンのチベット人居住区をめぐる5日間の公式訪問を開始しました。シムラではヒマチャルプラディッシュの州首相スーク・ウィンダルシン・スーク氏と会談し、ダレイラマ法の90歳誕生日を祝う式典へ招待したほか、同地域に居住するチベット人が暮らす土地の登録及び中央チベット救済委員会への移転手続きについて協議しました。また出席大臣はヒマチャルプラディッシュのプラバード作戦な長官と別の会合を行いました。さらに土地の譲渡に関する会議が州の歳入大臣ジャガット氏ネギ氏との間で開かれました。この会議には当プロジェクトの顧問であり、ウトラカンド州元長官のスバシクマル氏、ダレイラマ基金のジャンベルフントゥブ事務局長、中央チベット政権内務省の事務局長及び副事務局長、そして中央チベット救済委員会のアムルディープ顧問らも同席しました。同日、主席大臣は蘭泉県部及び三下中林地区のチベット人住民と面会して演説を行ったほか、高齢者施設やタクテンプンソク中林総院を訪問しました。中央チベット政権のドマギャリ公安大臣はインド政府の少数民族問題担当大臣キレン・リジジュ氏と会談しました。この会談でドマギャリ大臣はチベット難民や中央チベット政権をめぐる諸問題について説明し、インド政府からの支援と上限を求めました。今週火曜日、中央チベット政権情報国際関係省のヌジルマ大臣はニューデリーで外交アウトリーチ活動を開始しました。この3日間にわたる取り組みの中で、ヌジルマ大臣は7名の大使、コート米務官、臨時代理大使、5名の副大使、さらに3つの大陸にまたがる8カ国の大使館やコート米務官事務所の職員らと会談を行いました。各会合ではダレイラマ法の90歳の誕生日を記念する一連の行事の概要を説明しました。また大臣は地政学的状況が悪化し続ける中にあっても、チベット自由運動が力強く揺るぎないものであることを強調しました。これらすべての会合には、インドチベット事務所のジメジュネ代表とトゥンルプケルブ事務局長が同行しました。オランダ下院は今週火曜日、チベットに関する3つの動議を含む決議を採択しました。これは長年にわたる停滞を経て実現した重要な進展であり、チベットにおける人権問題に対するオランダの強い姿勢を示すものです。
各動議はいずれも圧倒的多数の賛成を得て可決されました。今回の決議に盛り込まれた主な3つの動議の一つは、中国がチベットにおいて継続的に人権侵害を行っており、チベット人が拷問や残虐行為を受けているという実態を認めること。二つ目は、オランダ政府に対し EU にチベット担当特別代表の設置を働きかけるとともに、アメリカのチベット問題解決促進法に倣った EU とチベットの共同戦略を策定するよう求めること。さらに、こうした取り組みについては、予定されている EU 中国首脳会談の前に、議会へ報告するよう要請すること。三つ目は、ダライラマ法の後継者選定において中国共産党が関与すべきではないという立場を明確にし、オランダ政府がこの姿勢を二国間及び多国間の場で証明するよう求めることでした。これに先立ち、中央チベット政権の弁バチン主席大臣及びブリュッセルのチベット事務所のリンジンゲンガン代表はこれまで複数回オランダ議員らと面会し、意見交換を重ねてきました。決議の可決を受けて、リンジンゲンガン代表はこれを歓迎するとともに、チベットの戦いに理解と支持を示したオランダ議会に深い感謝の意を表しました。過去2週間にわたり、チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表は、チベット内部における深刻な人権状況への理解を促すとともに、中央チベット政権と各国政府との連携強化を図るため、複数の要人と面会しました。先週金曜日、ティネチュキ代表は、ユーラクリサーチのジュナ・コロニャ博士及びチベット事務所ジュネーブの国連人権擁護担当官のプンゾクトビエ氏とともに、イタリア・ブルツァーの自治県のアルノ・コンパチャ知事とウィーラ・ウドマンにて会談しました。イタリア滞在中には、チャンゼリン・セントロリメイタリア・チベット協会、在イタリア・チベット人コミュニティ、イタリア仏教連盟の共催による、ダライラマ法の90歳の誕生日を記念するシンポジウムにも出席しました。その前の週の月曜日には、ティネチュキ代表は、ドイツを訪問し、2日間にわたって、ドイツ外務省の関係者や宗教または信仰の自由に関する連邦政府特別部門のディレクターアンケ・オパーマン氏と会談しました。また、ドイツ滞在中には ICT として知られるインターナショナルキャンペーン・フォー・チベットのドイツ支部、また TID として知られるチベット・ドイツランド、そしてドイツ・チベット人協会の会長らと面会し、ダライラマ法の90歳の誕生日を祝う行事の準備について話し合いました。4月8日にはティネチュキ代表と国連人権擁護担当官のプンゾクトビゲル氏がジュネーブの国連及びその他の国際機関における米国代表部臨時代理大使であり外交官でもあるトレサ・レフィナ氏と面会しました。ティネチュキ代表と面会したすべての関係者はチベット及びチベットの人々への支援を引き続き表明しました。先週土曜日、チベット事務所ロンドンは英国 BTAC と共同でチベットハウスにて在英チベット人大学生10名を対象とした1日ワークショップを開催しました。このワークショップは学生たちにチベットの大義への理解を深めてもらうとともに、特に来たる慈悲の年を見据えてそれぞれの大学でチベット関連イベントを自ら企画、実施する力を育むことを目的としています。基調講演ではバーミンガム大学で国際関係学を教えるツリン・トプゲル博士が大学生活を通じてどのようにチベット支援活動を効果的に進めていくかについて実践的なアドバイスをしました。またイギリス BTAC のナショナルコーディネーターであるタララモ博士は学生向けに2つのプロジェクトを紹介しました。1つ目はダライラマ法の新書である Wise for the Wiseless を創造的に読み解く取り組みであり、2つ目は法の90歳の誕生日に向けて手書きのメッセージを書くよう学生に呼びかけるものです。今週水曜日、チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長は、ウィザン地方出身の審議員サムテンチューデン氏に対し就任宣誓を取り行いました。サムテンチューデン氏は、ダワピンキー議員がチベット最高司法委員会の司法委員に任命されたことに伴い、その後任として議会に加えることになりました。サムテンチューデン氏はチベット選挙管理委員会が定めるウザン地方の法決名簿において最上位に登録されていた候補者です。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。